なかなか面白そうだな。検討開始。はあ、なるほど。こういう感じでやっていくんだね。入れ替えるってどういうことだ？怪しいロシア人、ロイロたち。まず注目すべきはもちろん。いや、でも目に突き刺さってくる、その大きなハサミだ。これは多分正解だな。一体それを使って何をしようとしていたのか。その答えは、あなたを観察すれば明らかです。あなたはそのハサミを使って立派なヒゲ、ここだな。ハテナが出てるから。あのようなハサミでおヒゲを切るものなのでしょうか。そうだよね。ヒゲを切るならもっと違う道具使えそうだからな。あんなすごいヒゲを生やす予定はないのでピンときません。でもロイロット様ご自身もピンときていないようです。つまりその推理はずれているということか。なるほど。ハテナが出てる推理はずれている推理ね。それでは、なるほど様、入れ替えをしてみましょう。わかりました。でも一体どうやって。まずはロイロット様をよく観察してみましょう。切り落とすつもりなのは本当にヒゲだったのか。さようでございます。そしてその答えがもし見つかったときは、その時は、なるほど様にお任せいたしますとも。うまいこと何？ホームズさんの言葉を入れ替えるってこと？とにかくあの推理、入れ替えをしてみよう。ホイル落としが本当に切ろうとしていたのは何なのか。面白そうじゃねえか。まあ、見る限りは、綺麗な金髪？あ、この人実は金髪なんだ。なんか全然そんな風に見えないけど。あ、じゃあこれか。お、すげえ。あ、すごい。かっこいい入り。あなたはそのハサミを使って綺麗な金髪を切ろうとしていた。そう、まさにそれこそが僕の言いたかったことなのですよ。今の入りよかったな。今のターンの仕方、ナルさんのターンの仕方が絶妙だった。その美しい金色の髪、とてもご老人のものとは思えない。あなたはさてはご老人ではありませんねと。あなたは女性ですね、しかも。その髪のツヤツヤっぷりから察するに。あ、なるほど。この人が踊り子か。15歳の。裏若き女性なのです。うぅ。そっかそっか。この髪さえ切ってしまえば、バレないと思った。では、その美しい髪をなぜ切り落とさなければならなかったのか。その理由もまた明らかです。それを示す証拠がありますからね。さあ、こっからだ。もちろんお分かりでしょう。あなたの正体を示す証拠、それは革命家の技術です。違います。違いますよ。またまたご冗談を、ホームズさん。いや、驚きましたね。まさかあのご老人が裏若き女性だったなんて。何ですか、僕の顔じっと見て。確かに驚きました。なるほど様って意外に、あのノリノリさ加減、お好きなのですね。ああいうのが。まさかあの空気の中に大喜びで やっぱそうだよね。踊り込んでいくとは。別に喜んでいたわけではありませんよ。僕としてはただひたすら純粋に流れを壊さないようにしただけだよね。多分、なるほどさ、流れを壊さないようにしたんだよ。そういうことにしておきましょう。それより見てください、ホームズさんの推理。あの証拠なんだかおかしなことになってます。確かにロイロット様の正体は女性なのですから、今更残酷な革命家なんて全く関係ありませんよ。それは推理の流れが変わったためだと思われます。流れが変わった。新しい流れに合う証拠に入れ替えしてみましょう。その女性は自らの正体を隠す必要があった。どこかでそんな少女の話を聞いた気がするぞ、ついさっきね。わかりました、やってみます。こっちですね。違いますよ。またまたご冗談を、ホームズさん。あなたの正体を示す証拠、それはもちろん踊り子の記事です。
そう、まさにそれなのですよ。すごい華麗に乗ってくれるな。ロシアの名門ノバビッチバレエ団、華麗なら踊り子失踪。いやー、全くホームズさんは強情団がお好きで、どうやらやっとあなたの本当の名前を呼ぶことができそうだ。そう、本当はこの踊り子のね、あのことを 言おうとしてたんですよね、ホームズさんは。あなたの正体はノバビッチバレエ団の踊り子。ニコミナ・ボルシビッチさんですね。こういう感じになってたんだな。綺麗な人ですね。あなたたちの言う通り、私の本当の名前はニコ、ニコミナ・ボルシビッチ。お願い、誰にも言わないで。これが真実と。あ、次もやるのね。次にもう一つ。あなたは今ある罪を犯しているようだ。なんだろうなこれ。まあカバンが、そしてその罪の証がほらそこにありますね。この視線の先か。そうなのですよ、ミスニコミナ。人は不意をつかれると反射的に視線が動いてしまう。ここまでは多分合ってたんだな。そしてそれは言葉よりも雄弁に、そして正直に語るのです。それすなわち、あ、なんかでもあの視線の先になんか他にもいろいろごちゃごちゃと、ほんの一瞬チラリと投げたその視線の先に答えがある。あなたの罪、その証こそそのトランクなのです。違うと、あの少女が踊り子自身なのですから、当然あのトランクの中に詰まっているはずはない。まあでもトランクがなんかガタガタしたのも気になるけどさ。あの方は誘拐などされていなかったことになります。では一体あの少女の罪とは何なのか。なんか一応指名手配されてるもんね。そのなんかさ、すげえ高価な2万なんちゃらする王冠冠みたいなのさ、持ち去ったから、それ関連で一応追われてはいるんですよね。やれやれ、また僕が出ていかないとダメか。なるほど、さんはなんだかお気に召したようでございますね。ホームズ様の推理劇場にさっそと飛び込んでいくのが、ちょっとさらにかっこいい飛び出し方してほしいな。やめてくださいよ、柄でもない。とにかく本当の罪の証、他に存在するはずです。あ、ありましたね、ティアラが。これだったんだね。またまたホームズさんはねえ、あのおたわむれを、あなたの罪の証、本当の罪の証はティアラではないでしょうか。あ、ここにありますもんね、バッチリここに視線を向けてました。これはノバビッチバレエ団の舞台で使用されているティアラですね。この通り、新聞に載っている写真と全く同じものです。記事によればティアラには2万ルーブルの価値があるとか。ルーブルかな。つまりあなたの犯している罪、それは窃盗ではありませんか。あなたはバレエ団からこのティアラを盗み出したのですね。キャー、決まった、決まりましたね。ニコ、味方いない、一人ぼっち、生きていく、お金たくさん必要。それにそのティアラ、ニコ盗んでなんかいない。クロイセンの伯爵がニコにくれた、だからニコのもの。
はあ、15歳の少女がたった一人で亡命なんてはめられたってことかな。人はとても心細いのだろうな。はめられたわけでもねえか。これはもらったもんだから持ってきただけだよっていう話で、もういいでしょ、2個全部話したから。いいえ、まだです。え、まだ一つあなたには謎が残っている。どういうこと。まあでもそうだね、あのカバンの中と固くなに拒否しています。しかもあなたさ、悲鳴を上げたでしょ、我々が外にいるときに。何で悲鳴を上げてたんですか。それにはもちろん何か重大な理由があるはずだ。そうですね、ミスニコミナ。う、ニコ、隠し事をしたいのなどと考えても無駄ですよ。何しろそのトランクの中身、僕にはお察しがついてるから。何、察しがついてんの。いや、察しがついてねえなこいつは。やれやれ、あなたは犯罪には向いていない。視線が正直すぎるようです。今あなたが思わず目を向けたそこに答えがある。トランクを開けられない理由、それはその本棚の本に書かれている。ホームズさんの推理がさっきとまるで変わっています。しかも間違ってるみたいだな。おそらく新しい論理のため流れが変わったのでしょうか。それにしてもいきなり本棚の本なんて言い出して、明らかにただの思いつきじゃないですか。そうなのでございましょうか。だってトランクを開けられない理由は、船室に並んだ本にたまたま書いてあるわけがないでしょう。それはそうかもしれません。でもニコミナ様は、でも視線を向けてるってのは怪しいな。確かに不意をつかれてあの辺りに目を向けたのです。つまりあのトランクを開けられない理由は、やはり彼女の視線の先にあるということですか。はい、そう考えるべきだと存じます。あのトランクの中には何が入っているのか、それを彼女の視線が物語っているはずだ。はあ、え、特に何もなくないか。本棚の本か、注意書きか。あ、わかった。なんかさ、あのトランクガタガタ動いてたわけですよ。つまり何か生き物が入ってるのは間違いない。でもこの注意書きには確か動物の持ち込みは禁止とありましたよね。はい、それだね。ホームズさん、真実はこちらですよ。トランクを開けられない理由、それは注意書きに書かれています。船室内に武器などの危険物、動物の持ち込みは一切禁ずる。そのトランクには何か禁止されたものが入っている。この流れに乗る速さ、才能かもしれないな。だからあなたはそれを開けて中を見せることができないのです。あ、今トランクが動きましたね。武器などの危険物は一人でに動きはしない。つまりニコミナさん、そのトランクに入っているのはかっこいい船内に持ち込みを禁じられている動物ですね。キャー、すげえ、あれ2時間ぐらい練習しないとできないよ、あんなの。あんな劇場完了。いいコンビじゃないか、ホームズさん。それではやはりあなたはグリムズビー・ロイロット、ニコの本当の名前ではない。ニコミナ・ボルシビッチ、全部あなたの言う通り。あなたはロシアから亡命するため公演中のバレエ団から姿を消した。
そして昨夜こっそりこの船に逃げ込んできたのですね。そういうことだったのか。じゃこの人が犯人ってわけじゃねえのかな。こっそりと言っても、アラクレイ号は巨大な蒸気船だ。誰にも気づかれずに乗船するなんてできるのだろうか。あなたは正体を隠すため無謀にも老紳士になりすまし。はあ、でもさ、ちょっと不思議ではあるよね。船員さんいたじゃないですか。あの廊下に。あの人はロイロットさんすごいさ、なんか、尊敬してるわけじゃないけど、なんかすごい立派な人だってすごい言ってて。しかし女性にとって髪は命とも言える大切なもの。僕としては思いとどまることをお勧めしますね。髪を切るっていうのはさ。でもそれでは結局、僕たちが聞いたあの悲鳴は何だったのでしょうか。もちろん、この可憐なレディの鈴を転がすような悲鳴だったのですよ。随分とでかい鈴だったな。上海から逃げたけど、怖かった。きっとニコのことを探してる。だから、変装することにした。誰にも見つからないように。その結果、あのような怪しいおじさんになられたのですか。まあでもバッチリ変装できちゃったと思うよ。あの髪はちょっと、ね、もっと隠した方がいいかもしんないけど。髭をつけて、帽子を乗せて、その時、新聞に気がついた。そしてそこに、ニコの写真あった。ニコ、怖くなって思わず叫んでしまった。あ、記事になってるから。もう徹底的に姿を変えなければバレてしまう。だから早く髪を切らないと、そう思ってニコ、ハサミを手にした。まさにその時、僕たちがこの船室に踏み込んだというわけだ。あるのですね、そういうことが。あるのだよ。そういうことがね。偶然という名の必然かな。なんと紛らわしい。ニコ皆様、最後にもう一つだけ。そのトランクには一体何が入っているのでございますか。確かにこの中、ニコの大切な友達いる。どうか、内緒お願い、キャプテンさん、船員さんみんなに。ええ、いいでしょう、ただし。ゆうべのことを僕たちにお話ししていただければね。お、いいね、ホブズさん。それを聞きたいわけだよ、私たちは。わかった。ニコ、お話しする。いかがですか、なるほど様。これがシャーロック・ホームズ様の名推理なのでございます。名推理ね。ややこしい推理でしたけど。正直なところ、これがと言われてもどれがという感じはありますが、まあ、最終的にね、いい形で終わりましたから。何にせよ、ニコミナさんのお話が聞けるようになったのはすごいです。そうなのだよ、すごいのだよ。あなたのポジティブさにはちょっと学ぶところがあるかもしれませんね。あ、そうだ、それから君。はい、何でしょうか？両手を見てみたまえ、まさか。手ですか。ああ、手錠が戻っております。余計なお世話でございます。これは一体。約束通り、ちょちょいと戻しておいたよ。むぐぐぐぐ。なるほど、その疑いは決して晴れたわけではございませんから。これはまあ、致し方なしでございますね。そっか。まあ、あの手錠をしたままだと、あれだな、あの指パッチンとかできなかったからさ。そのために、外したのか。あの華麗な推理をするために。それではとにかく、ニコ皆様のお話を伺いましょう。私としては、カズマ様が目撃したマダラの紐の謎も気になります。そうなんだよな。何のことだったのか。
この隣の船室で殺人事件が起こったのはご存知ですか？さっき朝ごはんの時、船員から聞いた。亡くなったのは僕たちの友人でした。そうなの。だからあいつのために今、情報を集めているのです。昨夜、何か変わったことに気がつきませんでしたか？何か物音が聞こえたとか、話し声が聞こえたとか、この船が大嵐に巻き込まれたとか、蒸気機関が大爆発したとか、それはみんなが気づくはずですよね。それはさすがにみんな気がつくでしょう。それではニコ皆様、いかがでございますか？わからない。わからない。ニコ自分のことで頭がいっぱいだから、何も知らない。ゆうべ何があったかわからないと。困ったね。ノバビッチバレエ団から逃げ出してきたのですか？それはなんでなんですか？そう。ニコ、大英帝国行く。そこからアメリカへ渡って、バレエ全部捨てる。新しい人生。ニコ待ってる。そんな、あなたバレエが嫌いだったんですか？全部捨てるけど、一応そのお宝は持ってきたのですね。痛いとこついたね。痛いところ。お金がね、やっぱ必要だからってこと？このティハラ、ニコのもの、生きていくため必要。ニコのバレエ団、自分のお金、持てない。わずかな食料と水だけ、いろんな国で踊るだけ。あ、じゃあ結構厳しい環境だったんだね。ニコ逃げ出すしかなかった。自分守るため。それで亡命の道を選んだのですね。この船の皆さん、ニコの味方になってくれた。船に乗せてくれて、この船室貸してくれた。あ、なるほど。ん？じゃあ誰かというかこの船の人たちは、あなたの味方だったんだね。しかし、もしそうだとすると、一つどうにも奇妙なことがあるようだ。ええ、確かにそうでございますね。ちなみに、なるほど様はどうお考えですか？いやー、だからさ、なんでその、この船の人たちは暖かく迎えてくれたのかなっていうのが。それはもちろん、本人に聞いてみるべきですよね。何のことだろう。奇妙なこととは？一つ伺ってもよろしいでしょうか。この記事によると、あなたは昨日バレエ団から姿を消したとか。ああ、そういうことか。昨日？あなたがこの船に乗り込んだのは昨夜だったことになります。まあ、それはおそらくそういうことになるのか。しかし、このアラクレイ号は昨夜港には停泊していない。おかしい話だな。一体あなたはどうやってこの船に乗り込んだのでしょうか？そういえば先ほど廊下にいた船員さんの態度も不自然でした。しきりになんかこの人、この方がいつこの船に乗ったのか尋ねてみたところ、貴様たちが知る必要はない。なんだかね。確かに、そう言っていましたね。実は停泊してたんじゃないの？実はさ、舞台にふわりと舞い降りた純白の天使。え、何のことですか？ニコのこと、ロシアの新聞書かれた、激評。だからここにもふわりと舞い降りた、ニコ。天使だから。何それは。やっぱだからあなたのことを、なんていうのかな、守りたいって人たちが、この船にもいたっていうことですか。不自然な英語でなかなか画期的な主張をしますね。ホームズ様といい、この方といい、西洋人は、豪胆でいらっしゃいます。
世界の英知をふわりと詰め込んだ神。僕もそう書かれたことがあるよ。それはなかなかに豪胆だ。シャーロック・ホームズの冒険、連載している雑誌の古代広告でね。まさに古代広告ですよ、それは。その名の通り。とにかく。本当のことを話してくれるつもりはないみたいだな。ああ、じゃあまだわからないのか。不思議ですね。どうやってここに乗り込んだのかも。昨日なんかあったんだね。つまり。で、それを船員たちも隠してると。そのトランクに、煮込み屋さんの友達が入っているのですね。この船内に動物の持ち込みが禁じられているようですが。お願い、秘密、船の人たちに言わないで。もし見つかってしまったら、食べられてしまう。屈強なロシアの船員が寄ってたかって、カバンごと海へ放り込んでしまうでしょ。いやそんなことするかな。でもあなたは守られてるんでしょ。大丈夫なんじゃない。それで友達というのは、やはり、子犬様でしょうか。犬じゃない。もしかして、それは愛らしい小さなウサギとか。ウサギでもない。ハロシアに小さなウサギがいると思うかい？いないのですか？そんなの、僕が知るわけないだろう。じゃあ話に入ってこないでください。はぁ、あ。君たちは何もわかっていない。友達といえば。そう。鶏に決まっているじゃないか。鶏？鶏なのかな？その定義はよくわかりませんけど、そうなのでございますか。だって考えてみてまえ。朝は大きな声で起こしてくれて、毎日卵を産んでくれて、いざという時はチキンとなって、僕らの腹を満たしてくれるんだぜ。鶏側は友達と思っていないような気がします。そうだね。散々やられた挙句最終的にチキンとして食べられるんでしょう。極悪非道な。いずれにせよ友達の正体は秘密のようだね。あ、言ってくんないんだ。あはははは。やはり僕たちのことを警戒しているのだろうか。まあ、見かけ怪しいから。とにかく煮込み屋さんには見てもらいたいものが、なんだ？見てもらい、あ、そうだよね。だからその通気口でまだらの紐を見たらしいんですよね。麻生木が。そう、日記に書いてあるんだけど、でもその、あなたの方の通気口と繋がってるみたいなんでね。その点に関しては何か、あなたは何かご存知でしょうか。これは亡くなった友達の日記です。日記。あいつは昨夜気になることを書き残しているのです。午前1時23分。低い口笛のような音を聞く。それあなた関与してんじゃねえの？そして、午前1時35分。通気口にまだらの紐を目撃する。まだら紐。この船室の通気口は隣の部屋に通じています。そこが何か、あそこにあるあれです。つまり、被害者の船室とこの船室は繋がっているのです。ああ。煮込み屋様、何か心当たりはございませんでしょうか。被害者が聞いた口笛、そしてまだらの紐について。知らない。本当かな。ニコ何も知らない。そうですか。本当に知らないの。なんか知ってんじゃないのか。やばい。失礼します。よろしいですか、ロイロット様。む、なんじゃよ。変装完璧。早い。キャプテンがお話ししたいことがあるとのことです。大至急船長室まで来ていただけますか？バレたんじゃねえのか？あ、バレたってか、でも守られてはいるのか。わかった、すぐに行くとしよう。あ、何ですか？何ですかじゃない。さっさと出て行け。ああ、僕たちなら大丈夫ですので。
どうぞお構いなくロイロット様。ふざけるな。さっさと誰を放り出されたいか調べられねえのかよ。どうやら今この船室を調べるのは無理みたいだな。残念です。そっか、じゃああまり進んでないね。進展してないね。こうして僕たちは、見込み屋さんの船室を調べる間もなく、半ばつまみ出されるように。というか、文字通り、つまみ出されたのだった。ホームズさんも含めて。はあ、なるほど。まだ全然そんな進んでないな、調査が。隣の船室に踊り子がいたっていうことぐらいですね。